ここにいるみんなと新しい景色を見に行きたい。これからのノアの顔はこの俺だ。まあ、新しいノアの顔、未来の顔は清宮かもしれないけども、超えれるもんなら超えてみよう。横浜分隊で顔になるのはひとまず俺だっていうのを見せるだけ。腕が折れようが足が砕けようが、絶対に最後のリングに立ってるのは俺なんだよ。ノアの新しい顔は天才丸藤か、それとも新生清宮か、勝者は時代の舵を取る。横浜分隊とはしっかり俺がベルトを取って、これからノアの未来のために俺が勝つっていう姿を皆さんに見てほしいと思います。3月10日丸藤さんを倒して、その先にある新時代に突き進みたいと思います。応援よろしくお願いします。挑戦者の丸藤直美選手にお話を伺います。丸選手、はい、まず、今日から、まあ、今日からと言っていいと思います、新体制が始まりますけれども、はい、それについてはいかがですか。そうですね、まあ、今まで何度も、ね、まあ、新体制という言葉を使ってきた中で、まあ、今日がその言葉を使う最後の日になると思うし、それがまた、ね、新たなスタートになるならば、まあ、そこはひとまず俺は先頭に立たなくちゃいけないっていう自覚は持ってます。この新体制、ファンはこれどういうふうに捉えたらいいんでしょうかね。どうですかね、いろんな部分で感じてもらえればいいと思うんですよね、うん、それは会場の雰囲気なのか、はたまたグッズなのか、それが選手の動きなのか、コスチュームなのか、心意気なのか、うん、何か一つでもファンの人にやっぱり、伝わるっていうことが大事だと思うんで、はい、まあ、俺に関しては、まあ、ベルトを取って、一つの形を見せることが、俺の新体制のスタートだと思ってるんで、はいはい、そして今日は相手の清宮選手に前哨戦でちょっとこう怖い丸藤というのが出ましたけれども、それはやはりこの丸藤選手の愛の鞭なんでしょうかね。いや、愛の鞭も何もね、実際チャンピオンは今清宮という若い人間だし、うん、別に下に見てないしね、うん、下に見てないけども、俺はやっぱり20年培ってきたものってのは自分の中であるし、うん、そう簡単には負けるわけにはいかないよっていうのを見せてきただけです、はい、そして今日の一戦は、まあ、2006年の GHC 戦、あの丸藤対三沢、あの一戦と重なる部分があると思うんですけど、その辺はどういうふうに捉えてますか。あそこに関してはもう全然自分の中では考えてなくて、はい、そして今日の試合は、まあ、結果ももちろんですけれども、やはりこのノアの試合のグレードというものを、見せるべき一戦だと思うんですけれども、その内容についてはいかがでしょう。そうですね、まあ、でも今までのノアの歴史の中の、GHC ヘビーのタイトルマッチとはまたもしかしたら違う形の、内容になるかもしれないけども、まあ、同じものを求めるつもりもないし、俺たちにしかできない試合をして、まあ、俺たちにというか俺にしかできない試合、俺にしかできない試合をすれば、まあ、おのずと俺たちにしかできない試合になると思ってるんで、まあ、あいつはチャンピオンだけども俺は引っ張られるつもりはまるでないし、まあ、今日は本当に、これからのノアがかかっていると思います、最後に一言お願いします。そうですね、ひとまずまずは俺がベルトを取ります。そこからがスタート、楽しみにしてください。チャンピオンの清宮海斗選手にお話を伺います。清宮選手、この新体制初めてのビッグマッチのメインイベントを任されましたけれども、はい、今の心境いかがでしょう。まあ、ついにこの日が来たなという感じで、今自分 の, モチベーションすごい高いので、このまま一気に時代をつかみたいなと思います。まあ、このチャンピオンになってから、まあ、およそ3ヶ月が経ちましたけれども、その3ヶ月の成長というのはご自身ではどういうふうに感じてますか。もう本当に自分でも想像できないぐらい、今グローバルリーグでこう優勝してからすごい成長できていると思うので、
まあ、僕は丸石さんが知ってる昔の僕じゃないので、そういうところもぶつけていって今日は勝ちたいと思います。ファンの声というのはどういうふうに感じてますか？いやもう本当に毎試合毎試合お客さんの声が自分の背中を押してくれるので、そこはすごい安心しているので、今日はその思いもしっかり背負って戦いたいなと思います。さあそんな中、今日は丸井選手、まあ、師匠とも呼べる人が相手ですけれども、前哨戦かなり厳しい攻めを受けていましたけれども、はい、戦ってみていかがでしたか？そこは本当に丸藤さんにしかこう出せないような引き出しの多さで苦しめられたんですけど、まあ、でも今日が来てしまえばもうそういうことは関係ないなと思っているので、あとは全力で試合に臨みたいなと思います。まあ、桜庭和志選手と、まあ、練習もしました、どんなことを学びましたか？ポイントをこう抑えて、丸井さん の動きに動きの対策をしてきました。それ弱点克服というそういう部分もあったんでしょうか？そうですね、やっぱり自分にこう足りないものをどんどん新しいものをこう足していくことによって成長していきたいなと思っているので、はい、さあということで今日は、もう本当に新しい景色をファンが望んでいるというふうに思うんですけれども、どんな景色を今日は最後に見せてくれますか？みんなが笑顔になるような景色を作って、必ず俺が新時代を作ります。今から13年前の2006年、当時27歳の王者丸藤は三沢の理想を信じ、ノアを愛するがゆえ44歳の三沢を超えようとしました。そして今宵、今度は逆の立場になって頃の自分のような若き王者に挑んでいきます。チャレンジャー丸藤直道入場。荒々しいプロレスの世界でひときわ輝く芸術作品、それが丸藤の匠の技。数々の技を緑のマットで披露してきました。戦いにおけるアート、アーティスト、今宵このまっさらな白いキャンバスにどんな芸術を描き上げていくのか。ファンタジスタが見せるイリュージョン、白いマットに丸藤が歩を進めていく。さあ清宮よ、お前はもう俺の手のひらの上にいる。宙を舞う天空のファンタジスタ、チャレンジャー丸藤直道です。ここを越えればまた新しい景色が見えてくるはず。清宮は言います。ノアの新しい顔は俺なんだ。その言葉の意味はリングの上で示すしかありません。でっかい期待を黙って背負い、ノアの象徴に挑むチャンピオン清宮海斗の入場です。箱舟の救世主は一戦一戦進化し続けています。会場のみんなの声がこの男を時代の頂点へと押し上げます。時計の針を戻すことだけは許されない。だから丸藤さん、あなたの前で膝をつくわけにはいきません。平成の最後、過去を封印すべき時が来た。純白のマットは俺の色に染めていく。チャンピオン清宮海斗であります。
に先立ちまして選手権者清宮海斗選手よりチャンピオンベルトの返還でございます。グリーンを基調とした新しいガウンをまとってこの大一番に臨んでまいりました。22歳のチャンピオン清宮、一方は丸藤直道、この表情であります。いよいよ定めの一戦、運命の一戦を迎えます。本日のメインイベント、 GH ヘビー級選手権試合60分一本勝負を終わります。アウトは挑戦者190パウンド、マルディナミ。新体制のスタートは復権の始まり、チャレンジャー丸藤直道です。赤コーナー GH ヘビー級選手権者220パウンド、キラミヤーカイト。光の差す方へ救世主が箱舟を導く、チャンピオン清宮海斗です。レフェリー中山慎一。GHC ヘビー級選手権試合、22歳のチャンピオン清宮海斗、最大の試練を迎えました。挑戦者は象徴丸藤であります。さて放送席改めてご紹介します。解説は佐久間和彦さん、ゲストは小橋健太さんです。よろしくお願いします。お願いします。さて小橋さん、はい、まあ、本格的に清宮の時代に突入するのか、それとも時代が戻るのか、もう一番ですよね。そうですね、まあ、この新しいノアの顔というのは清宮ということは分かるんですけども、はい、リング上のチャンピオン、うん、それを果たして守り抜くことができるのか、はい、うん、佐久間さんは、はい、これどうご覧になりますか、うん、この試合は。そうですね、やっぱり、ね、先ほど実況、ね、入場の時にもお話ありましたけど、2006年の12月のタイトルマッチというのはシチュエーション的には非常に似ている部分はあると思うんですよね。当時若きチャンピオン、当時の史上最年少チャンピオンだった丸藤選手が象徴三沢選手を挑戦者に迎えて戦った試合、今の、ね、象徴ノアのも畑からいる象徴である丸藤選手に対して若いチャンピオンの清宮が迎え撃つという非常に似ているとは思うんですけど、試合前に、ね、丸藤選手はそれは関係ないということを、ね、言っていましたし、そうじゃなくて、ね、こう過去のものではなくてやっぱ新しいものを見せていくという気概をそこからも感じましたよね、はい。チャンピオンの清宮は3度目の防衛戦であります。新しいガウン、そしてご覧ください、コスチュームも新しくしてまいりました。まあ、佐久間さん、新体制ということで、はい、まあ、このリングのマットが白に変わりました。この緑というものが排除されていく中で、はい、この清宮は新しいコスチューム、あえて緑をやはりこの継続してきました、はい、そうですね、まあ、やっぱりこれね、自分の好きなカラーである、好きな三沢さんの色であるというところをね、清宮は自分のこう主張としても守っていきたいというところですよね。なるほど。さあ丸藤が背を向けています。ちょっと微妙な空気が流れている。クリーンに分かれていくでしょうか、うん、丸藤には余裕を感じられますね。そうですね、うん、前哨戦でも終始この余裕を見せてきました、うん、丸藤、それだけやはり自信があるんでしょう。どちらかというと表情はこのチャンピオンの方が硬いように見えます。そしてなんとショルダータックル、すぐにやり返してきました。清宮海斗であります。ディープロックで飛び越えていく、バックに回りました。攻防になっています。おっと清宮がディープロック、そしてアームドロック、ヘッドスタース、すぐに起き上がります。投げを打っていくヘッドスタース、もう一度アップドロック。さあこの2人の攻防、小橋さん、うん、非常にこのノアのスタイルといいますか、ノアの基本に忠実な今の攻防でしたね。そうですね、うん、2人ともいい動きですよ、チャンピオンの清宮は去年12月にここ横浜文化体育館で杉浦からベルトを奪取、その後1月に剣王、2月に北宮を破り、今日の丸藤戦を迎えています。さらに両者は去年11月にグローバルリーグ戦決勝で対戦するはずでしたが、その時は丸藤の怪我で対戦が流れました。
佐久間さん、清宮は丸藤にはまだ勝てていないんですよね、はい、うん、そうですね、もう本当にあの時は丸藤選手の怪我があったことによって決勝戦のカードが変わって清宮選手が優勝、さらにベルトを出すとつながってますよね。もしあそこでこの顔合わせが実現していたらというね、こうこの先のこれまでの流れがどうなっていたかというところもありますし、丸藤選手が戻ってきてやっぱりすぐに戦いたいと思ったのはね、そういったところもあると思うんですよ ね、 そうですね。でまたあの前哨戦では非常にこのパーフェクトキーロックをはじめこうサブミッションを使ったりして今までと違う引き出しを開けながらチャンピオンを苦しめてきましたよね。この前哨戦の戦い方っていうのもやっぱりこの丸藤選手が20年培ってきたキャリアっていうのを感じられましたよ ね、 そうですね。もう確実にチャンピオンはもうプレッシャーがかかった状態でこのタイトルマッチを迎えてると思うんですよね。だまあそこに対してもうこのタイトルマッチの舞台でどれだけ自分の良さっていうのを出していけるかっていうのが一つポイントになってきますよね。まあキャリアという話がありましたが、キャリアで言えば圧倒的に差があります。丸藤はキャリア21年目39歳、一方の清宮はまだデビューして3年3ヶ月しか経っていません、22歳です。しかしそれを埋めていく何かがこの清宮界にあります。さあ腕を取っていきました。丸藤は今回のタイトルマッチの前哨戦で清宮の腕や足などを一点集中攻撃して技量の違いを見せつけました。まあ、非常に佐久間さん、はい、いやらしい攻めをしていましたよね、丸藤がね。そうですね、おそらくあの武器っていうのをタイトルマッチまで温存することもできたわけですよね。そうすると初めてなので決まりやすい可能性っていうのは高かったんですけど、あえて前哨戦で出したということで相手に精神的なダメージを与える、あるいは迷いを与えるっていうことにつながってると思うんですね、はい。本来なら一番警戒すべき皇后であったり白縫いであったりっていうもの以上に清宮のサブミッションっていうのに警戒が今意識がいってると思うんですよね。そうすることによってもうすでにもうマルジーが有利な状態を作ってるわけですよね。場外フェンスにぶつけていきます。連続してぶつけていく。こういうねリング内外の使い方っていうのは若手時代からマルジーが非常にうまかったところですよね。これもマルジーの独特な攻めですね。でも今回の試合に関しては関してだけじゃないんですけども、まあ、いつもそうなんですけど、今回の試合はやっぱりもうマルジのプロレス頭が非常に動いてますね。そうですね、うん、ダメだわ。マルジの攻め方は抑えすぎてちょっと興味が対処しきれていない。あっと扉を使いました。鉄柵の扉をうまく使って腕を痛めつけていきます。いやこれだけ佐久間さん、はい、この攻撃が多彩ですと、うん、ちょっと清宮は的が絞れないですよね。そうですね、サブミッション対策っていうところで格闘家の桜田和志選手のことに出向いたりっていうところで対策は多少練ってきたと思うんですけど、ただそこがねこう自分のスタイルを殺すことにならないようになってほしいという部分もありますし、対策としてはねなければやられっぱなしになってしまうので対策をしたのはいいことだと思うので、ただ自分の良さだけは絶対に消さないという戦い方をしてほしいですよね。清宮はこの前哨戦での弱点、自分に見えた弱点を克服するためにあの桜庭和志選手と練習を行いまして関節技の極意を学んできました。攻めと受けのポイントを教わったと言っていました。しかしながらそう簡単にそれがこのリングで反映されるわけではありません。丸藤が立ちはだかっております。2006年の GHC 戦王者丸藤対挑戦者三沢、この一戦と似たシチュエーションといえます。あの一戦では若き丸藤が三沢に敗れております。始まってからの歓声を聞いていると清宮への性能がやや多い感じがするんですよね。そこが2016年の三沢の一戦と決定的に違うなというふうに今感じていて、あの時はやっぱり丸藤選手がすごい勢いで、ね、田上さん、秋山選手を破っていって上がっていった時があったので、三沢さんなんとか踏みとどまって、小橋さんがちょうど腎臓がんで休んでいる時もあってですね、こう時代を三沢さん守ってくれみたいな空気が非常に感じられたんですね。
それと今回またちょっと違うなと思うのは、まあ、清宮への声援が大きい。これは逆に言うと、はい、清宮より丸藤の方がまだ上だってお客さんが見ている、その反感びいきも少しあるんじゃないかなっていうふうに、あの時は丸藤チャンピオンの上に見られていたんじゃないかと、ちょっとその部分の図式が違うので、清宮はこう、ね、やっぱりその声援を力にしながら、こう周りの見る目もやっぱ変えていきたいところですね。ドロキック丸藤の先を行きました。先行きましたね。ね、あの時丸藤は時代の針を進めることができなかった。その丸藤が三沢さんの立場になって、あの頃の自分のような、おーっと読んでいる。おお、ウルトラタイガードロップを読んでいます。横から行ったのでちょっと危険ですね。まあ今三沢フリップからウルトラタイガードロップというね、清宮の得意な流れですが、今結構キックはいい気がありましたよ。いや、佐久間さん、しかし、はい、あのタイミングで横から入ってくるというのはちょっと予知できないですよね。いや、これも抜群の、ね、感覚ですよね、うん、そうですね。いや、そこのウルトラタイガードロップで一つリズムをつかむ清宮ですが、うん、その目を詰まれてしまった。マルチ狙ってましたよ、はい、もう。これも本当にこうね、一点集中ではなくて、いろんな箇所を潰していくというような戦い方をしていますよね。清宮のこの体にはテーピング、全身に施されています。これは前哨戦で丸藤の攻撃によるものです。膝あるいは肘、どれだけ過剰な攻撃が前哨戦であったか、このテーピングを戻っている。この佐久間さん、丸藤が相手のいいところを全部消していこうというような、はい、うん、そういう戦いをしてますね。いや、そうですね、ここですよね。ここでいかに踏ん張れるかなんですよね、はい、これがもう GT の戦いっていうのを植え付けるように、こう厳しさを教えてるかのような戦いぶりですよね。そうですね。これがね、丸藤がチャンピオンの状態だったら、挑戦者を引き上げるような試合の仕方っていうのができるとは思うんですよね、彼の力量を持ってすれば。ただチャンピオンは清宮ですから、そのチャンピオンのね、こう良さをこう潰すような戦い方をあえてして、そこに跳ね返してこそだぞというのをね、体に染み込ませるような戦いぶりですね。さあ、今も時間差ロープワーク、ラリアットに行くと見せかけて低い体勢滑り込むように足を無事固めに行きました。こういったこのトリッキーな変化、ちょっと距離がついてきていません。まさに丸藤は自由自在ですね。そうですね、もう本当にプルサポが冴えまくってますね。そうですね、ちょっと普通の選手では考えつかないような動きを時折ひらめきで見せてきます、丸藤直道。ちょっとチャンピオンがついていけてないですね。そうですね、さらに丸藤はパーフェクトキーロックという、このキーロックにヒントを得た新技を開発しました。まあ、佐久間さん、パーフェクトキーロックもこの丸藤のセンスが光る非常に独創的な技ですよね。そうですね、しっかりと、ね、こう回転させたりとか見せる要素もありながら、きっちりとフィニッシュにつなげていく、なおかつこう自分の、ね、相手に切り返されるリスクっていうのも非常に少ない技であって、こう本当にまさしくパーフェクトという名の通り、そうですね、パーフェクトなキーロックですよね。もうあれは決まっては逃れることができないというような、そんな技であります。さあ、逆水平です。古典的なキーロックという技をアレンジして新技に昇華するという、まさにこの天才の発想であります丸藤。さあ、ここで清宮反撃、しかし膝、簡単に切り返していきます。丸藤がバックに回った、バックドロップ、ちょっと着地の際足に響きました。しかしもう痛いとは言っていられない、そういうふうに清宮は試合目を話していた。とにかく気持ちだけでは引くわけにはいきません。ここから続かないとちょっときついですよね。そうですね、攻撃を続かないと。まあ、単発だとね、この今の丸内の流れを変えられないですよね。場内からはカイトコール、
清宮への声援が飛んでいますが、ガットショット、ロープへ送っていったのは丸藤だ。おっとフレンコアブカウンターで返していった。続けていきたい、繋いでいきたい。両膝にはテーピングが施されている。そして左の肘、前哨戦で痛めております。清宮海斗、傷だらけになりながら満身創痍の体で象徴丸藤に向かっております。さあ自らに気合を入れるように膝をポンポンと叩いた。トップロープに上がります。ミサイル発射、ミサイルキック。さあミサイルキックの受け身、これ膝打ちますよね、はい。今のそうですね、清宮のドロップキックはこう何ですか、表に落ちて膝を強打してますから、今の打ち方では膝痛いですね。なるほど。それでもこの己のスタイルを崩しません。ジャーマンの体勢、900度のジャーマンもあります。清宮海斗シーで切り返していきました。丸藤アングリーか、今度は腕か、膝肘、チョップいきますからね。ですね、全身気をつけなくちゃいけない。前哨戦では膝肘まんべんなく全身を痛めつけてこの本番に臨んでおります。おっとグラウンドを密着したアームロックです。厳しい。ほら返事ろ、ほら OK、 ノーノーノー。さあここからまた何か変化があるか。おいノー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 。清宮のテーピングが巻かれた左の腕を決めています。さあ木村ロックの体勢に入った。厳しいですね。このトラブルに足をフックして木村ロックが完成しました。チキンガードロック、これもしかし右腕も取れません。あんまり手を伸ばしてると足に引っ掛けられないようにしないと。丸藤のねじっこい関節技地獄、若干22歳の清宮がハマってしまっております。15分経過経過しました。新生の最初のビッグマッチ、この箱舟の舵を握っていくのはどっちなのか、それが決まります。しかしここではバルジー優勢。おっと四角からトラスキック、しかしパワースラム、パワースラムで可能して返していったチャンピオン、ちょっと今膝を気にしましたね今。あ膝を、はい、大丈夫ですか、右膝を気にしました今。はいはいはい、丸藤の側頭部が取り押さえています。満身創痍のチャンピオンが立ち上がった。反撃に行く、膝へキックを浴びせていく、小刻みにキック、そしてアルブリーカートラスキックが空を切る。おっとヘッドバット、ロープ送って、あーっとゴーで撃墜された。膝に当たりましたね今。あの辺のもう当てるセンスとかもね、考える発想もですけど、まあ丸藤らしいですね。ちょっとこれは厳しい。ドロップキック、その膝の裏にゴーを合わせました。小林さん、この当て感、これはもう丸藤ならではですね。そうですね、なかなか狙っても当たらないものでしょうしね。そうですね、おっとエプロンでパイルドライバーを狙っています。丸藤がビッグマッチで時折見せるこの弾丸式のパイルドライバー、また膝にキック、この膝のキックは効果的であります。ここで清宮の動きがピタリと止まってしまう。あーっと上がってしまった清宮、これおーっと返していくか、下は奈落だ。あーリバース、丸藤が真っ逆さまに落ちた。清宮海斗がリバースで返しました。いやー佐久間さん、はい、やはりあのエリアはもう諸刃の刃ですね。そうですね、まあ、丸藤としてはね、得意なのエプロンパイルドライバーを狙ったわけですけど、清宮もさすがにこれを食らっちゃいけないというのはね、分かってましたよね。
さあこの後ですよね、清宮、はい、少し息を整える時間を今もらいましたから、ここで、ね、すぐに攻撃体制というのを作っておきたいですね。しかしちょっと想像よりは早めに丸藤が立ち上がっている。おっとそこに三沢フリップ、エプロン着地、おっとおっとスリングショット、滑り込むようなキック、ちょっと丸藤の想像をね今は外した攻撃ができましたよ ね。そしてウルトラタイガードロップ、清宮も考えています。変化をつけた動き、これは丸藤張りのような、今ちょっと猫のような動きでしたよね、うん、今ね、うん、そうですね、丸藤も負けてないですよ。そうですね、うん、清宮海斗も少しずつ成長しています。一戦一戦進化している。まだ22歳、3年3ヶ月のキャリア、この若き王者にバーコムでは未来を託せるのか、その答えが出ます。清宮がようやくいい場面を迎えました。清宮の武器の一つであります変形のチキンウィングフェイスロック、あの技を桜庭の指導で改良しました。まあこの坂本さん、あのチキンウィングフェイスロックまだ出てませんが、はい、技を増やすよりもこの今ある技の精度を上げる、はい、これは非常にいいチャレンジですよね。そうですね、はい、それは非常にいいと思いますね。あとはこうやっぱどこでその技をタイミングとして出すかというのもね、こう試合の流れで非常に大事になってきますよね。おっと力づくね、ボジェータジャーマンスープレックスホールド、どうだ、やっぱ体格で勝ってるのが、はい、まあ、一つの武器ですから。あ、清宮がね、うん、強引に行くことも大事ですね、うん、なるほど、強引な技を行くのも時には大胆に行くことも大事という。さあお話がありましたが、おっと一気に行くタイガースープレックスの体勢、しかしこれだけは食らえません。あの杉浦ですらあのタイガースープレックス返すことできませんでした。おっとこちょっと距離ができてしまった、隙ができてしまった。そうですよ、見えないところから来るんですよ。あ、そうですね、うん、20分経過、20分経過のアナウンスがありました。今せっかくいい流れを作ったんですけどね、こう一発で、はい、また指導権、はい、また指導権は丸藤か。まあ、佐久間さん、はい、清宮がいろいろこの考えてきている、そしてそれ通りに動いているのは伝わるんですが、ただやはりマネージャーそれの上を行きますね。そうですね、まあ、これがやっぱりこう、ね、大舞台タイトルマッチの経験値の違いと言ってしまえばそうなんですけど、まあ、それを、ね、やっぱり超えていかなければこうチャンピオンとして新しい顔になっていけないということなんですよね。マネージャーが一瞬知らぬ1回の体勢に入りましたが、逆に切り返していった。トーク上、清宮海斗が、おっと、首に腕を巻きつけた、変形の流れ式、リバースディティ。さあ、大一番で見せる、流れ式の変形リバースディティ。かろうじて丸藤が肩を上げた、さあ、チャンスだ。清宮海斗が、おっと、ローブ振っていきます、なんとドロップキック。このドロップキックだけは警戒したいと話していた丸藤、それを浴びてしまった。タイガースプレックスいけるか、しかし簡単には決まらない。おっとおっと前方回転しらぬい、さあ前に回転していった。まあやっぱりいろんなところから丸藤は技が出てきますよね。出しました前方回転しらぬい、これはちょっと意表をつかれた。清宮海斗頭を打ちました。丸藤が息を吹き返している。やはり出てきた修羅場の数、これは歴然としている。さあノアの象徴が狙っている、トランスキック顎だ。清宮危ない棒立ちになっている。首根っこを捉えた、駆け上がっていく、しらぬい知らない一戦、ああ、
佐久間さん、丸藤、はい、これからまだいろいろありますからね。そうですね、まあ、そのもちろんポールシフト系の、ね、こう技に行く、落下技に行くのか、あるいは腕でパイフト記録に行くのか、まあ、その他もいろんな選択肢がありますよね。清宮はなるべくこう丸藤の流れを止めたいんですよね。あ、来ますね、これも。そう、コブラクラッチ式、ここから膝が飛んでくる。こう、背骨にこう、さあどうだ、清宮海斗返した。場内の歓声、丸藤コール、清宮コール、お互いのコールが飛び交っております。清宮絶対絶命。さあ丸藤が足を抱えてポールシフトの体勢、ここから、あっと、返していった、ヒッケーメラルドフロージョン、よく返しましたね。ここからなんですよね、先ほど あのトップロープ上の攻防も切り返しで決めてますし、今の技にしてもそうなんですよね。あの、自分が勝負を決めるべく仕掛けた技ではなくて、相手の流れを止めるために仕掛けた技になってしまっているので、清宮はやっぱりここからこの、ね、勝機を掴んでいくためには、自分の意思でこう積極的に仕掛けていく技というのを重ねたいですよね。全部が単発になってますよね、はい、うん、まあ、となるとリセットしたりすぎないと。そうですね、ですね、さあこれをプラスの力に転じていくには、ここは踏ん張りどころ、次の技が必要だ。さあ次の技、あの桜庭和志と練習を積んだ、あのフェイスロックもある、そして何よりこのベルトを掴んだタイガースープレックスを温存している。しかし丸藤は百戦錬磨、どんな勝ち方もできる。2人が打ち上がった、逆水平、清宮はエルボー、大規模やっぱり丸藤押しますね。そうですか、うん、丸藤は逆水平、ちょっと威力は上じゃないかというお話があった。さあそれを抜く、とにかく数を打っていかなくてはいけない清宮。ことなく相手胸を出して先輩の丸藤の攻撃を受けます。清宮が耐えている。ここで必死で耐えてますけど、25分経過、25分が過ぎました。さらに追撃していく逆水平、耐えるのは相当スタミナいりますからね、耐えるのは。顔に行きましたね、そう、顔面です。ちょっといつもとは違う音がしました。おっと、トラスキック、危ないぞ、おっと、ドロップキック、こう狙ったマルーシードロップキックで返していった、いったが、あーっと、なんと着地した、丸藤着地、そしてトランスキック、さあ一気にいく、ロープを駆け上がる、おー知らぬよ、切り返してフェイスロック、背後からフェイスロック、そして腕を決めていった、変形のフェイスロック、これで完成であります。桜庭の指導で対応した変形のチキングフェイスロック。さあどうだ、この力の入れ方などを絞りたいですね、もっと絞りたい、座らせたいですよね、寝かしたいですね、全身の力を使って締めることができるか。おーっと、スープレックス、小林さん投げましたね、スープレックスいきましたね、そしていった、タイガースエプレックス投げっぱなしになった、丸藤の体がくの字になっている、カバーに行く丸藤、返した、
んどうですか、はい、ちょっとホールドしたかったんですけど、おそらく今膝気にしてますよね、やっぱり足のダメージっていうのがね、あってホールドしきれませんでしたね。その分カバーに行ったのがやっぱりどうしても直接ホールじゃなかったので時間がかかりましたよね。さあここでタイトコール、みんなの声がこの清宮タイト、若きチャンピオンを奮い立たせる、このみんなの声に救われてきた、だから立ち上がることができたと再三清宮は語っていた。さあ今日も行くか、行ったか、しかし丸藤捉えた、あっと腕を折りたたんでコブラクラッチの体勢、あっとコブラクラッチ式三角締め、ここでこれを出してきましたね。丸藤にはこれもある、キーロックは出さない、コブラクラッチ式の三角締めだ、これの対策ができていたかどうか、キーロックだ、さあショートアームシダース、キーロックの体勢、ここから回転してくる、危ないぞ、あっとここから回転する、決まってしまうと逃れられない、おっと、さあ裏返した、パーフェクトキーロック完成、完璧だ、これで前哨戦ではタップしている、いや止まりたくない、これは脱出できない、動けないか、首も決まっています、ちょっと足を外したいですよね、右手を使って外したいですね、まだロープは遠い、さあパーフェクトキーロック、あ腕が締まっていく、腕が締まっていく、危ない、清宮耐える、じりじりとロープに進んでいく、ロープはこの距離、どうだ、やっとエスケープした、小橋さん、なんとか逃げましたね、あーよく逃げましたね、よくロース30分経過、まあ、丸内はね、できれば今のところで決めたかったっていう思いもあるかもしれないですよね、でもね、これだけじゃないですけど、いろいろありますからね、まだ試合は30分が過ぎた、腕だけじゃないですから、まさに変幻自在、丸藤のサブミッション地獄、なんとか生還しました、しかしまだ地獄は続きある、30分が過ぎるロングマッチになっています、まだお互いにスタミナはあるか、おっと指でしょうか、指を掴んでいます、丸藤直美チーム、恋という仕草を見せた丸藤の無尽蔵なスタミナ、果敢にいきます、今日は、あっと危ない、あっとトラスキック、そしてゴー、かかと落としでトラスキック、さあもなしになった、危ないぞ、おっと担ぎ上げた清宮海斗、ここからおっとなんと横に落としていった、サイドエフェクトのように落としていった、肩を上げました、今の流れを切れたのは清宮は大きいかもしれないですね、マルジはもうあそこから一気にフィニッシュに行きたいところの流れでしたからね、あのスピードのある連続攻撃っていうのはマルジの非常にいい武器ですから、そこにこのダメージのあるこの長い時間戦ってきた中で対応できたというのはこれ清宮やっぱり大きいですね、清宮は30分を超える試合でやったことあるんですか、あ、はい、あるんです、そうです、おー、ドロキック、顔面至近距離からドロップキック突き刺していった喉元、さらにおーっと回転して浴びせ切りを見舞っていった、これも新しい動きであります、しかし丸藤は返します、いろいろ工夫してきます清宮海斗、ロングマッチの経験もあります、しかしながらその回数は丸藤の比ではありません、丸藤直道やられながらも狙っています、隙を狙っている、後頭部を抑えている、おっと清宮海斗勝負に出る、タイガースプレックスホールド決まった、32分29秒、勝者清宮海斗、チャンピオン清宮海斗
象徴丸藤を超えました。30分が過ぎて今32分28秒最後はタイガースープレックスでチャンピオンの清宮が3度目の防衛に成功であります。佐久間さんいかがでしたか、はい、最後のタイガースープレックスは高さがあまりなかったんですね。これはやっぱ丸藤の身体能力を考えると高く投げようとすれば当然着地をされてしまうというのがおそらくあったんじゃないかなと思うんですよね。低い弾道でいったのである種今後頭部を抑えてますけどそれによって逆にダメージを負わせることができた。もし清宮がねそこまで考えてのスープレックスを出していたとしたらこれはものすごいことですよね。そうですね、はい。小林さんはどうでしょう。いやもう本当に清宮は本当に勝機は感じられなかったんですよ、はい、本当に一つの勝機を本当にものにしましたね今。まあその佐久間さん、はい、この清宮海斗いろいろそのアイデアを駆使して丸内に向かっていきました、はい、でそれはコースをした時もあればこのちょっと不発に終わった時もありましたけれどもそうですねこれを重ねることがやはり大事ですね。そうですよね、丸藤さん、ありがとうございます。今日ここに来てくれた皆さん一人一人に心から感謝してます。今日ここに来てよかったって皆さんが思えるようにこれからもっともっと新しい風景を作っていきます。でもそれにはもっと大きなパワーが必要です。第1試合でくすぶってるやつがいる。KO 出てこい。なんとチャンピオンの清宮海斗から KO を指名しました。さあ、剣王のテーマ曲が流れます。タイトルマッチで一度清宮は剣王に勝っています。1月に剣王に勝っている清宮があえてこの剣王の名を叫びました。さあ、剣王が姿を現した。今日も第1試合その不満を口にしていました。剣王がまっすぐに清宮に歩み寄っていきます。歩む道の先には若き王者が仁王立ち、立場が入れ替わった両雄がさあ向かい合った。剣王が清宮から目をそらさないマイクを取りました。新しい景色を作っていくにはあなたの力が必要です。このプロレスリングノアを再び
メジャーの地位にのし上げることだろ。そして俺たちの力で以前みたいな景色、いや、ノアも新しくなったんだ。以前以上に輝いてる景色、メジャー団体としてメジャー団体のプロレスリングノアの景色をもう一度見せてやろうぜ。タッグリーグに俺と組んで二人で景色を変えていきましょう。おい清宮、今約束したぞ。新生ノアスタートの日に誓いを交わすぞ。そしてこいつらクソ野郎どもが本当に行きたい場所まで連れてってやろうぜ。おい、両国も本当にいいよ。だがな、おい、てめえらクソ野郎ども、行きたい場所はどこだ。今聞いたよな、俺たちの力で必ず連れて行ってやろうぜ。タックリーグはその第一歩だ。剣豪と清宮がガッチリ握手し固く誓いました。プロレスリングのメジャー団体としてさらに輝かせるために、俺と K4 さんでノアの景色を変えます。皆さん応援をよろしくお願いします。駆け上がるみんなと一緒に今日はありがとうございました。ノア新体制最初のビッグマッチ、新しい風が吹き始めました。12月にこの横浜舞台で始まった清宮海斗による新時代、それが3ヶ月経って剣豪と清宮、この2人がノアを変えていくと高らかに宣言いたしました。新しい白いマット、そこに最後に立っていたのは清宮海斗。過去を封印してもっと遠くへ行くんだ。清宮海斗の決意が伺いました。マルフィを倒して清宮の戦いは次のステージへと進んでいきます。佐久間さん、はい、剣王と清宮の2人の誓い、はい、これちょっと胸打ちましたね。そうですね、やっぱりこうね、本当に今日はまだ本当に始まりの始まりだということですよね。まあ、清宮も剣王の気持ちっていうのはすごく分かってますし、お互い目指すべきところ、自分たちが行きたいところ、ファンが行きたいところは同じだというね、気持ちを再確認しました。それはね、他の選手もみんな同じ気持ちがあると思うんですよね。はい、パクのマットは俺の色に染めていく、チャンピオン清宮海斗であります。